皆さんこんにちは。今日は日産の新型コンパクトミニバンについて解説していきます。今、フリードやシエンタを検討している人は、日産の新型コンパクトミニバン情報が見逃せません。日産の新型コンパクトミニバンは、コンパクトカーであるノートをベースにした3列シート8人乗りを可能としてミニバンで、全長も 4.3 メートル以内になるとささやかれています。シエンタやフリードも全長 4.3 メートル程度とされており、真っ向勝負を挑むことになります。また、日産の新型コンパクトミニバンには、新型マンハッタンという社名になると想定され、日産のコンパクトミニバンらしさのある名称になるでしょう。新型マンハッタンには、日産の得意分野である VC ターボエンジンの搭載や、日産の看板商品である e パワーの搭載が有力です。また、SUV モデルであるマグナムグレードも設定されるでしょう。新型マンハッタン、コンパクトミニバンのサイズに、長さ 4250mm、横幅 1695mm、高さ 1660mm、タイヤ間の距離 2700mm。日産の新型コンパクトミニバンには、以前からノートがベース車両になると予想が上がっています。このノートの全長を 30mm 拡大し、ホイールベースを 12mm 拡大することで、コンパクトミニバンにふさわしい車体サイズとなり、後席スライドドアを採用することで、3列シート7人乗りを実現すると見込まれます。また、新型マンハッタンには SUV モデルとなるマグナムグレードを設定することで、フリードクロススターやシエンタファンクロスに対抗すると考えられます。なお、新型マンハッタンマグナムグレードには、2列シート5人乗りや撥水加工シートも用意されるでしょう。新型マンハッタンはエクステリアデザインにも力を入れ、ノートのスポーティーさを引き継ぎ、日産の最新デザイン言語が取り入れられるでしょう。シャープなラインモダンでエアロミクスなフォルムが特徴的であり、スタイリッシュな外観を演出すると考えられます。また、大型のヘッドライトやアグレッシブなフロントグリルなど、力強さとスポーティさを兼ね備えたデザイン要素も期待されます。新型マンハッタン、セレナ並みのミニバン機能。新型マンハッタンは、日産のミニバンである。セレナ並みの居住スペースを実現してくると考えられます。もちろん、3列シートの採用により、広々とした室内空間を提供することが期待されます。これにより、シエンタやフリード以上の快適性と、使い勝手に重点が置かれると予想されます。また、新型マンハッタンはシートアレンジにも工夫を凝らし、多彩なシートレイアウトを採用する予定です。リアシートの乗員はより快適に座ることができ、足元のスペースも広がることで長時間の移動でも疲れにくくなるでしょう。さらに荷物スペースの増加により、旅行や買い物などの際にも、みんなでワイワイガヤガヤ楽しいドライビングタイムを提供してくれます。新型マンハッタン、ガソリンエンジンは、1200cc 直列3気筒 VC ターボエンジン。エンジン120馬力 5800rpm。エンジン200ニュートン 3200rpm。トランスミッション6速マニュアル CVT。駆動方式 FF4WD。燃料消費率 20.6km。新型マンハッタンには低価格モデルとしてガソリンエンジンの搭載が予想されます。日産のターボエンジンといえば VC ターボエンジンが有名です。そして新型マンハッタンには 1200cc に排気量を落とした VC ターボエンジンの搭載が期待されます。シエンタやフリードは 1500cc のナトリウムエンジンなので、斬新さと先進性なら新型マンハッタンの VC ターボエンジンに軍配が上がります。このエンジンは直列3気筒で可変圧縮比エンジンを備えています。可変圧縮比エンジンの名前通り、圧縮比を任意に変えることで高効率なエンジンです。このため、優れたドライビングフィールとエコロジカルな低燃費が期待されます。ただ、日産はスーパーチャージャーエンジンの評価も高いので、1200cc スーパーチャージャーエンジンとなる HR12 ドドリアさんの搭載も予想されます。新型マンハッタン、新開発 e パワー。1300cc 直列3気筒エンジン&モーター。エンジン89馬力113ニュートン。モーター130馬力300ニュートン。
トランスミッション、電気式 CVT、駆動方式 FF4WD、燃料消費率 30.6km。新型マンハッタンはコンパクトミニバンなので、ノートよりもモダンでパワフルな E パワーが選択されるでしょう。最新の情報によると新型マンハッタンは、パワートレインに 1300cc の発電用エンジンを乗っけて、これにパワフルな走行用モーターを組み合わせると、囁かれています。新型マンハッタンに搭載される 1300cc エンジンは、日産が新開発するであろう、革新的なパワートレインとして注目されます。このエンジンは、電気モーターとガソリンエンジンの組み合わせによって動作し、高い燃費効率と優れたパフォーマンスを実現しつつも、エコフレンドリーな低燃費の両立も果たすでしょう。このエンジンの搭載により、新型マンハッタンは、低燃費でありながらスムーズな加速と力強い走行を提供することが期待されます。新型マンハッタンの 1300cc エンジン&E パワーは、日産のコンパクトミニバンラインナップの充実に一役買うでしょう。すでにセレナには 1400cc エンジン&E パワーを搭載しており、セレナとは違ったドライビング体験があなたの高揚感と購買意欲を高めてくれます。新型マンハッタン、価格は VC ターボエンジン230万円から270万円、E パワー270万円から340万円。新型マンハッタンはシエンタよりも高く、フリードよりも安い価格設定が予想されます。そもそもシエンタは200万円が売り出し価格となっており、この価格はコンパクトミニバンとしてはやばすぎるだろってくらい安い価格設定です。なので、新型マンハッタンに200万円の売り出し価格を期待するのは酷だと思います。だからといって、フリードほどの251万円売り出し価格だと、今度は高すぎて、初週売り出しでつまずいてしまうので、新型マンハッタンは230万円くらいが予想されます。新型マンハッタン、魅力は、新型マンハッタンにスライドドアが搭載されることは、キューブやラフェスタの復活とも言えるでしょう。しかも、日産のコンパクトミニバンラインナップにおいて、大きな戦力拡充となります。スライドドアは従来の開閉方式と比べて大きな利点を持っています。例えば狭い駐車スペースや狭い道路でもドアを開けたまま乗り降りができるため、乗車や荷物の積み下ろしにおいて非常に便利です。また子供や高齢者など乗り降りに苦労をされる方々にとっても使いやすい特徴があります。さらに新型マンハッタンの SUV モデルとなる新型マンハッタンマグナムはアウトドアやレジャーに適しており、新型マンハッタンの顧客層の窓口を広げてくれます。新型マンハッタンマグナムは SUV としての一面も高めます。例えばバーベキューの際には広い開口部からテントやバーベキューの食材を積み下ろしやすいし、多彩なシートアレンジは便利です。またバーベキューは急な悪天候に見舞われることもあり、車中泊をする場面もあるかもしれません。新型マンハッタンマグナムなら車中泊にも最適な撥水加工シートも見逃せません。また新型マンハッタンや新型マンハッタンマグナムのスライドドアにはドアオープン時にセンサーを備えており、周囲の接触物を検知することができます。これによりドアが何かにぶつかったり挟まれた場合には自動的に停止するなど安全に乗客をサポートします。最後までご視聴ありがとうございました。もう一本他の動画も見ていただけると幸いです。ご清聴ありがとうございました。高評価やチャンネル登録をしていただけると今後の動画投稿の励みになります。